おざーす。どうフラッグです。あのですね、 MG さんとはですね、電話して仲良く喋っている仲なので、いつかしばかれるぞとか言っていただく方も分かるんですけども、大丈夫です。はい、それさっき言っときます。はい、そんなわけで本日はですね、5月も残すところあとわずか、5月の30日でございます。現在のところ少し計算間違いしてまして、約マイナス4万円という非常に厳しい状況を強いられておりまして、普段は、ヨメロックと食べ歩きしたりとかって、する時もあるんですけど、もう悪いけどちょっとパチンコ売ってくれへんかということで、本日は稼働することに決めました。はい、で、ここはね、何回か登場している大阪市内のお店でして、いつものお店よりは若干当然打てる台があるので、ヨメロックにはアマデジのアグレス、これを打ってもらってます。パチンコチャンネルで更新した北斗無双の動画の続きで打ったアグレスですね。まだ20ぐらいはあるので、と言いましてもボーダーぐらいですけど、でもいつもの店よりはね、はい、チャンスはあるかなと思いますんで、ヨメロックにはアマデジを売ってもらって、で私は、スロットの状況、 A タイプね、結構好きな機種あるんですけど、多分ね、種もみは思います。はい、あんま稼働してないし、回してる人もね、あんまいないんでね。ただここはですよ、甘いという噂のディスクアップの初代パネルがございますので、今日も今日とてディスクアップ実践というわけで頑張っていきたいと思います。はい、それでは早速ちょっと噛みましたね。それでは早速入って台押さえたいと思います。押す。頑張ってみたいと思います。おっす。はい、それではですね、こちらのお店では初めての、スロットを打つので、現金投資になりますからね、本当投資を抑えないとやばいんで、しっかりとね調整を行って、よし、これでいきたいと思います。それではよろしくお願いします。おーおお、あーやばい、リールがガタガタやつで、左側が、うわー、でもそんなの関係ねえでやっていきたいと思います。おっとおっと、あー惜しいなー。いやいや、でもありがとうございます。投資がそんなにかからなくてよかったです。いい感じや。どうだ、当然ね、初めての店なんで、除霊の意味も含めて最強天国モード行こうめとしておきます。おっ、ふとしきました。おはようございます。元気滑りです。10枚はやめてね。カモン、ふとし、カモン、ふとし、やっぱりお前役立たぜ。えぐい、ほんまに無演出やったんですけど、ここは欲しいですね。スカイブルーを狙いたいと思います。うわー、やばい、これ
基本ね、お風呂行きます。これはありがとうございます。どうもありがとうございます。残念、ラスビックは何もなかったです。うとうしい。活躍しそうな今日この頃です。ものにできない男です。申し訳ございません。これはすごいの来たな。ありがとうございます。本当にGood job! Body time! 俺たちが俺たちなんだよ。よし、これはいただきました。ありがとうございます。なんでやる？欲しいんじゃんか？厳しい。来た来た来た。もうもうちょっと ART 中に欲しかったな。
ション釣れてる。まあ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 。これはもらった、ほんまに頼む、ここで当てないとマジでゴミ。よし、ありがとうございます。いやよかった。あとはレギュラーかどうかやねんけど。マジかよ。欲しい。見てください、この唇。ありがとうございます。リプレイでした。耐えた。今日はほんまにふとしが頑張ってくれます。さあ、ビッグカン750弱放って、ここ正念場ですよ。ここでダンスタイムが取れるかどうか。これはいけた。なんでやねん。おっしゃ、来た。今日初めてです、17ゲーム。ここは欲しい。さあさあ、赤か赤か赤か。さあ白や。シェーン。悔しいな、あのコスプレで欲しかったね。おっしゃ、今来てますよ、波に乗ってきてます。今日は縁起のいい黒行きましょう。あ、9枚やったら確定か。ナイス。釣れてる。俺の名を言ってみる。もうダンスタイム欲しいな。もう2やからね。もう入るやろ。なんでやろ。戻ってきたかな。
止めたんで。おお、まあまあまあ、よかったよかった。戻ってきましたね。終了です。うんこちゃん動画ですね。ただですね、まあね、ヨメロックが勝つとまで言わずとも、せめてプラマイゼロぐらいでしたらね、もちろんディスクアップが打つんですけども、まあ、何せね、アグネスやったらやっぱり最低でもやっぱ20ぐらい欲しいっていうところが、まあ、18前後というわけですから、あれ以上やっぱ粘れるラインじゃない。でディスクアップも言うても垂れもみなんでね、で A タイプのコーナー見てももうね、ちょっと稼働もあれやし、いつハマるかわからない状態で、一応ねアマデジも全部見たんですよ、釘ね。だけどまあやっぱりね、今日日曜日ですしね、ちょっと打てそうにないなっていうわけで、あそこでやめないとマイナスになっちゃうとね、やっぱり悔しいですし、まあ稼働日あと1回あるんで、そこで男を見せようかなということで、今日はまあプラス合計でプラス4000円というね、まあ、でも負けてないんでね、あと1回稼働ありますから、負けないことが大事ですからね、まあ、あのまま打っててもやられる可能性の方が高いと思いますから、もう仕方ないなというところで、はい、今日も終わりたいと思います。今月あと1回なんとしてでもプラマイゼロまでは持っていきたいと、そんな感じで頑張っていきたいと思います。それではまたお会いしましょう。お疲れ様でした。ありがとうございました。